なんかさっき飲んでたカフェラテにアイスコーヒー付け加えたら泥みたいな色になったけど、味はちゃんとコーヒー、普通に美味しい。ゲームする。知ってるぞ。大きな鉱山を中心に南北が一帯を牛耳ってる。インセンディオ。インダーディアムレビオーサ。この場所では生と同じようにさまざまな形に死がある。何が何でも避けることよ。いた。12345678910111213141516個かな。じゃあ段ボールに詰めていきます。でいいんだよね。こういうのしたことないんですけど、この詰め方どうですか？光ってる？どうですか？判決が下された遅刻。何？ちょっと。全部を知るために。よかった。
ぶり。来たよ。ユンボーいませんか？待ってころ。何ころ。死ぬころ。死んだころ。なんかさ、水分補給がカフェインになってるんけど、それってマジで良くないよね。お水にするかって言いながらコーヒーやけどね。今日のおやつはロイズのチョコレート。こんな感じ。うん。痛い。